今日も九州新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は11時50分に発車します。つばめ319号熊本行きです。この電車の10席は前より1号車、2号車、3号車です。この電車の運転士は JR 九州の太田、車掌は木下です。終点熊本までご案内いたします。ご用の際はお知らせください。発車まで3分ほどお待ちください。The conductor of this train is Kinoshita. Thank you. 新型コロナウイルス感染症対策にご協力いただきありがとうございます。お客様に安心してご乗車いただき今日も JR 九州をご利用くださいましてドアが開きます。ご注意ください。